はい、どうも、イムルタジャー。今回は、以前いただいたコメントに関しての回答の動画じゃな。今回いただいているコメントがこちら。エンドエンドさん。フェザーの彫りについての動画をリクエストしたいです。よろしくお願いします。ということじゃな。こちらの方、インスタでね、少し DM やり取りさせていただいて、コメント、リクエストに関しては YouTube の動画にコメント入れてくださいということで、こちら書き込んでいただいたという感じじゃ。では、今回はそのフェザーの彫りについての解説じゃな。で、フェザー自体の作り方というのは今度ね、ちゃんとした動画をアップするんじゃが、とりあえず口頭でもいいので、解説動画を上げてほしいということだったので上げました。まず前提として、こちらのエンドエンドさん、スタンプワークとかされているということなので、そちらの解説は必要ないかなとは思うんだけれども、初めてね、フェザー作りたい、模様を入れたいっていう時に、この動画を初めて見るという方もいると思うので、まずはそこから解説をしていく。で、前提として動画を見たからといってね、すぐにできるようになるような技術ではないので、練習が必要になるというのは忘れないでおいてほしい。はい。で、チャプターつけておくので、最初のスタンプワークの解説必要ないよという方は飛ばしてもらえばいいかなと考えておる。まず今回説明する内容は、毛彫りタガネでの彫りではなくてスタンプワークでもいいんじゃないということと、初心者が毛彫りタガネを使うにあたってこの太さがおすすめであるということ。で、その太さを踏まえた上で、曲線用の毛彫りタガネは自分で作るしかないよ。そこのポイントね。で、曲面のフェザーと平面のフェザー。ぽっこり丸くしたい、曲面にしたいかどうかはまた別なんで、平面でもいいよっていう方いらっしゃると思うんでね、そこについてもお話をさせていただく。で、やっぱりこう、タガネのね、彫り方の話になると、どうしても研ぎの話にもなってくるので、そこはね、過去の動画と重複する内容になるが、かなりポイントなので、そこについても少し触れていく。はい。ではまずは、スタンプワークでもいいんじゃないっていう部分で言うと、今回の方はスタンプワークをもうされていて、毛彫り、タガネを使った彫りに移行したいっていうことなので、エンドエンドさんに関してはこの解説は必要ないと思うんだけれども、まず、打ち込む、タチタガネというね、普通細い金属の線をガンと叩いて立つようなタッチタガネのような感じで、この模様、線を打ち込んでいく。というようなタガネを使えば、無理に彫る必要はない。だからこの動画を初めて見てフェザーの模様ってどうやって入れるんだろう。毛彫りって練習必要なのか。じゃあスタンプワークでいいかなっていう方もいらっしゃると思うので、どうしても彫りじゃないといけないよという方以外はね、スタンプワークの方が入りやすいのでそちらがおすすめじゃな。で、過去に作ったスタンプをね、動画に打ち込んである部分というのを今動画で出しているんだけれども、これをもっとね、補足したようなもの。で、ゴンゴンゴンと模様を連ねて打ち込んでいけば羽の模様にはなるので、これを見てね、ああ、これでいいやっていう方がいらっしゃれば、まずはスタンプワークの方でやってみるのをおすすめする。はい、続いて、初心者が毛彫りタガネを使うにあたっておすすめの太さじゃな。わしは 1.2 ミリ以上のものを使っての練習というのをおすすめしておる。どんなに細くてもね、1ミリ以上。それ以下で練習するっていうのは初心者にはおすすめしないかな。1.2 から1.5ミリの太さのものでの練習をおすすめする。で、逆に今度は太すぎると、それ以上になるとね、逆に使いづらくなってくるので、その間の太さのものを購入して練習してみてはどうじゃろうか。で、まず細すぎると、なんでできないかっていうとね、細すぎるものはおそらく、どうだろうな、ハンマーの重さとか叩く強さとかの感覚がないうちにやるとね、先端が金属面にね、潜り込むような状態になってしまう。要は入りすぎてしまうんじゃない。基本的に毛彫りタガネは刃先を浅く入れて彫り入れるという感じなので、とにかく細いものを使えば細く線が入るだろうって、これ別に間違っちゃいないんだけど、
まあそこまで正しくないというかね。要は、太い、まあ1ミリをね、太いと感じるかどうかは別として、1ミリの太さの毛彫りタガネを使っても、刃先で細く彫り入れるんであれば 0.3 ミリの太さの線とかはもちろん彫り入れられるんじゃない。で、0.3 ミリのタガネを使うと、まあもっと細い線が彫り入れやすいし、まあもちろんどんなに太くなっても 0.3 ミリ以上にならないんだが、細いタガネはね、先端に力が入りやすいんで、まあどうしても初心者練習すると潜り込む。今度は潜り込んでしまうと曲線が彫りにくい。まあ曲げた時に欠けたり折れたりすぐしちゃうんでね。まあこの潜ってしまうっていうのをやらなくなってからだね。0.5 とか 0.3 とかで彫るようになるのは。だから細い模様を彫り入れたいので、細い毛彫りタガネを使いたいっていうのは非常にわかるんだけど、最初にこのぐらいの力で叩いたらこのぐらい刃が入り込むんだなっていう感覚がない状態でやってしまうとすぐ破損につながるから、そういった意味でおすすめができない。で、太いタガネ 1.5 以上、まあ別にね、1.6、1.7 でそんな劇的に変わるかっていうとそうでもないんだけれども、太いと、今度はね、掘る対象への負荷が強くなる。で、このエンドさんが、地金から切り出してフェザーを作りたいのか、ある程度キャストして最後に毛彫りを入れたいのかっていうのがわからないんで、まずそこで解説すると、キャストから上がってきたばかりのものっていうのは基本的にね、柔らかいので、太すぎるタガネで、まあ極端な話ね、3ミリとかにしようか。3ミリの太さの毛彫りタガネでね、ガッと力を入れて掘ろうとするじゃろ。そうすると負荷が強すぎてね、周りがね、めくり上がるような感じになってしまう。で、こう、最初っていうのはどうしても力任せに掘ってしまうのは、これみんなどうしてもあるから。で、太いものでやると、それがね、顕著に出やすい。要はパワーで掘ったらその分のパワーが丸ごといくから、掘るというよりもこうなんかめくり上がってくるような感じになってしまう。で、太いタガネっていうのは、毛彫りタガネはね、先端が尖ってそこでこう細い線を掘り入れていくでしょ。まっすぐ力を入れずにね、叩いていると、まあ先端じゃないところが欠けるというか、まあ当然先端も欠けるんだけど、こう斜めにね、パキッと欠けるというか割れるみたいな感じになっちゃうんじゃない。で、その状態になるともう研ぎ直すのがすごい大変なんで、まあ先端で掘るっていう意識、まあ先端でね、こう細く掘り入れるという意識をちゃんと持つためにも、最初はね、1.2 から 1.5 がおすすめじゃな。で、その太さが、なるほど、これぐらいかっていうのを踏まえた上で、曲線彫り用の毛彫りタガネっていうのはもう自分で作るしかない。これ市販されてないからね。で、細すぎるとね、タガネの刃の成形が難しい。で、過去の、タガネの研ぎ方の解説動画でね、毛彫りタガネ曲線用のものを作ってるんだけれども、まああれは動画で撮りやすいっていうこともあるんだけれども、ある程度の太さがあった方が、タガネの成形がしやすいっていうことじゃな。細いものになると、ルーペで確認しながら作らないといけないので、おそらくね、集中力が続かないと思う、初心者の方は。まあ、過去の動画は動画に撮りやすいようにっていうことですごい太いのを使ってるんだが、まあ、それを差し引いてもね、ある程度、まあ1ミリ以上、1.2、まあ1.5ぐらいあった方がいいかな、初めての方だったら。1.5ぐらいの太さのものの成形から始めた方がやりやすい、単純に。で、まずは掘った後のこのキラキラとした照り返しが出る、出ないっていうのは、まずはどうでもよくて。まあ最終的にタガネ研ぐってなったらそれをちゃんとやらないといけないんだが、まあ今回はね、フェザーなんで、もしかしたらいぶし入れるかもしれんじゃろ。で、いぶし入れるんだったら、まあ照り返しはそんな関係ないからね。まあ気持ち次第だから。
とりあえず筋が掘れればいいやっていうんであれば、照り返しが出る出ないっていうのは横に置いといて、まずは成形しないといけない。その照り返しも成形してからなんだが、ちゃんとした成形をするっていうところにね、ポイントを置いて作るっていうのが大事じゃな。で、特に一定の太さで掘れるっていうのはね、自分に合ったタガネを作るっていうのが一番重要になるので、もはや必須だね。何でもいいやっていうのは、なかなかない。だいぶ長いことやってる人だったらね、道具に合わせて叩くっていうことはできるんだけれども、初心者の方が道具に合わせて叩くっていうのはまず不可能。だってやったことないからね。よしあしもわからないし、こういう風になるタガネなんだなっていうのもわからないでしょ。その状態で道具に合わせて叩けばいいんですよねっていうのも、できなくないっていう話になっちゃうんで。そこがポイントかな。で、タガネはね、基本的に欠けると思うので、まずはフェザーにいきなり模様を彫り入れるんじゃなくて、銅板や真鍮板を使っての練習をしてから挑戦してみることをお勧めする。で、タガネ自体の太さっていうのはあくまで目安なんじゃな。さっきも言った通り、要は1ミリの幅の毛彫りタガネを使っても、刃先でね、細く彫り入れるっていうのをやれば、0.3 ミリの線を彫り入れるっていうことはできる。なので、細い線を彫り入れたいからといってね、0.3 ミリとか 0.5 ミリのタガネを使おうというのはやめておこう。で、今回、フェザーに彫り入れをするということであれば、横にさ、ちょっとずつずらしながら模様を彫り入れるということになるじゃろう。そしたら、そのタガネの幅を目安にして横にずらす。というのが、綺麗に線を彫り入れていくポイントになるな。これはね、毛彫りタガネの直線彫りの練習の動画で、いくつか線を彫り入れたら、ここの間に彫らないといけないという制限を設けて彫るといい練習になるよっていうことを解説で言っているんだけれども、それと似たような感じで、彫り入れた線の横に彫るときというのは、その太さ、彫り入れた線のその端ね、脇に使ってるタガネの幅を合わせて横に彫り入れる。目安にして彫り入れる。というのがポイントになる。これはどうしても練習しないとできないので、聞いてね、すぐできるって思っている方は、ちょっとやめといた方がいいと思う。タガネとかね、お金が無駄になると思うので。はい、そんなところじゃな。まずは練習が必要になると思うが、今度ね、ちょっとフェザー作る動画も上げようと思うので、そちらをご覧ください。まずは口頭での解説ということで、説明をさせていただきました。はい、では今回の動画が参考になったよ、興味深かったよという方は高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。で、タガネでね、毛彫りタガネで彫ってると、こうめくり上がった爪みたいになった状態でね、彫り子、金属片で怪我することもあるので、そちらも十分気をつけてください。はい。では今回はこんなところじゃな。彫り入れる時の固定アイテムについては過去にね、ヒートクレイなどについて話しているので、そちらをご覧ください。ではな。